お母さん。はい。今週末みんなで女子会してもいい？女子会？いいわよ。どこでやるの？うちでし。いいわよ。ところで何をやるの？それが女子会って何？女子会の意味もわからずにOKしたのね。女子が集まるお茶会ってとこかしら。じゃあケーキでも用意しましょうね。はい。女子会か、楽しみね。昔はね、喜べない女子の会もあったのよ。そうね、今日はそんな話をしようかしら。姫ゆり学徒隊。私はトミ。ここ沖縄で生まれ育った。16歳になり、いよいよ米軍の沖縄上陸が近いという噂もあり、圧倒的に不足していた看護要員として、私たち沖縄県立の女学生、13歳から19歳の者が集められた。ラジオでは今日も日本国は優勢であるって言っていたわね。ええ、私たちも早く勝利に貢献できるようになりたいわ。私は同級の育と共に姫ゆり学徒隊に入隊した。この頃、ラジオや新聞では日本が優勢だという話が踊っていた。男たちはどんどん召集されていき、女子供は疎開したり、工場で働いたりと、まだ戦地に直接行くことはなかった。私たちはあくまで米軍が沖縄に上陸した場合、看護の手が足りないからということで、毎日訓練を受けていた。米軍が本格的にこの沖縄に攻めてきた。地上戦で多くの負傷者が出ている。姫ゆり学徒隊も明日より戦地で看護に当たってほしい。ついにお国のために働ける時が来たのね。遠くで戦闘機や爆撃の音が聞こえるくらいで、戦争はどこか他人事で、ちょっとした憧れすら抱いていた私たちの想像をはるかに超えるものだった。キャー！何をわめいている。早く負傷者の手当てを行わんか。だって、この人足がない。そのものはまだいい方だ。長官、この方は？私は爆撃に巻き込まれて頭の一部を失った兵を指した。そいつは助からん。助かる可能性のあるものだけ号に引き上げろ。そんな、おっかさん、会いたいよ。私は上官に言われた通り、近くにいた助かる可能性の高そうな人から順に野戦病院と化している防空壕に運ぶのを手伝った。防空壕を簡易的に病院として使っているだけで、中は衛生的にも劣悪。洞窟を掘った中に簡易的なベッドを置いてシーツをかけただけの場所だ。手術が必要な重症者も麻酔の数が足りていないので、麻酔なしで腐りかけている足の一部などを切り取っていました。しっかり押さえてくれ。力が強くて無理です。痛みに耐えかねた患者が大暴れし、とても未成年の女数人では抑えられないことが多かった。いや、暴れるほどに出血が多くなる。この患者はもう助からん。次。そう言われると、運ぶ時に使ったシーツを数人で持ち上げ、患者を外へ出し、手術の必要な別の患者を運んだ。この防空壕に来るまでの間も、重たい薬品を背負って40キロほど海岸の方へ歩いてきた。そこへ来ての重労働は本当に大変だった。飯だ。各自手の空いたものから持っていけ。配られたのはおにぎり1個。しかも配給は1日に1回のみだった。その配給も日が経つにつれ小さくなり、ついにはピンポン玉ほどの大きさになった。トミちゃんの分持ってきたよ。イクちゃん、ありがとう。最初は拳台だったおにぎりもピンポン玉サイズになったわね。し、上官に聞かれたら怒られるよ。姫ゆり学徒隊は若い女子ばかりだったから、招集された男子よりも騒がしいこともあった。だから上官には男性と同じ言葉遣いをするようにも言われていた。食べたものはさっさと戻れ。はい。ピンポン玉台のおにぎりは一瞬にして食べ終わる。なので私たちはすぐに戦場へと戻された。戦地に死体が溢れてきた。このままでは疫病になる恐れもあるので、爆撃で開いた穴に放り投げろ。
死の子の言わずに動け。死体処理も看護役の仕事だ。できないのであれば看護役失格だ。失格するとどうなるのか。そんなことは考える余裕もない。その日からは戦地で亡くなった遺体も運ぶことになった。日本は本当に戦争に勝っているのだろうか。時々目にする米軍の装備に比べ、日本兵の装備はどう見ても粗末だった。不安がよぎり始めた頃に恐ろしい出来事が起きたのだ。やはり私の予想は的中しており、日本は敗戦に向かっていた。これにて学徒隊を解散とする。そんな、この子たちは武器もありません。どうやって生き延べればいいんですか。ゴーも兵士を休ませる場所として使いたい。ここから出て行ってくれ。外には地上戦の米兵がうじゃうじゃいる。こんなところでのこのこ出て行っては捕虜になるか殺されるのがオチだ。解散命令の翌日、米兵は不幸にも私たちのゴーを発見してしまった。苦しい。米軍は当時国際法で禁止されていたガス弾を私たちのいる防空壕に投げ入れたのだ。私はちょうど壕の外で遺体の処理をしていたので助かったが、このガス弾で私と一番仲の良かったイクが命を落とした。イクちゃん、死にたくなければ走れ。最初のガス弾の攻撃でイクを含めた80名ほどが命を落とし、次の壕に逃げられたのもまた同じくガス弾や銃撃によって20名ほど、合計100名以上が一気に殺された。ここまでか。捕虜になるのは国の恥。潔く自決しよう。教員の言葉で10名ほどが集団自決した。私はどうしてもその勇気がなく、逃げ回っている間に米兵に見つかり捕虜となった。鬼畜米兵、アメリカ軍に捕まれば恥ずかしめを受けた後に残虐な死が待つ、そう教えられていた私たちはある意味拍子抜けした。大丈夫ですか？痛いあるですか？片言の日本語で話しかけてくれた米兵は、逃げる際に負った傷を心配してくれていた。捕虜となった数名はしっかりと食事も与えられ、学徒隊にいた頃よりもずっといい環境で過ごすことができた。捕虜となっている最中に日本が敗戦し、私たちは無事解放された。教員含め240名ほどいた学徒隊の生き残りはたったの13名だった。戦後、ひめゆり学徒隊の慰霊碑として建てられたひめゆりの塔。私はイクたちに申し訳が立たず、寝ている時も戦死していく学徒隊の姿が夢に出てきて、ずっと足を運ぶことすらできなかった。初めて中に入ることができたのは終戦から40年以上経った時だった。イク、塔の中に飾られたイクの写真を見て決心した。こんな歴史を繰り返してはいけない。私はその日から観光に来る人々に当時の悲惨さを語るボランティアを始めた。平和な現代で静かに随分と先に行ってしまった友人たちの元へ行く日を待ちながら、はい、おしまい。このような悲しい女子たちの集まり、いつまでも戦争のない楽しい女子会を開催できる世の中でいたいものです。終戦からかなりの年月が経ち、生きて当時を語れる人が少なくなった今、今一度平和とは何かを見つめ直すのもいいかもしれません。おやすみ、花子。皆さんも良い悪夢を。